老いたるエビの歌、無老再生。今日はエビのように悲しい。角やらヒゲやらトゲやらいっぱい生やしているが、どれが悲しがっているのかわからない。ヒゲに尋ねてみれば俺ではないという。尖ったトゲに聞いてみたらわしでもないという。それでは一体誰が悲しがっているのか、誰に聞いてみてもさっぱりわからない。生きて畳を放っているエセエビ一匹、体中が悲しいのだ。